波がめっちゃ揺れとる。ここは手広海岸です。急にでもないけど風。おいしけ。サーファーがいつもサーフィンしてるのがこの辺です。もちろん今日はいません。すごい。うわうわちょっとすごいです。雨がちょっと降ってきました。使って風に押される。あ、手広海岸からお伝えしました。それじゃ